皆様、こんにちは。こんにちは。2ステージ目で、今回ね、我々久々にこちらで演奏させていただきます。地元をテーマにしたオリジナルロックを演奏する怪しげなバンドでございます。ミモリルと申します。よろしくお願いします。お願いします。怪しげなバンドでございます。怪しいのは多分私だけですよね。ということで皆さんね、お食事を食べてるので淡々と聞いていただけたらと思います。で、僕らもうあれですよね、大社の森がオープンした時からもうまあ1年に2回ぐらいは最低でもやってたから、まあ長くなりましたですけど、どんどんメンバーが増えていくということで、今回なんかで48年ですね。48年って言うの出てるの。48 48 48 48 4848人 MMR まあとりあえずはね、皆さんゆっくり食べてるということで、まあ淡々と演奏して、堤様大丈夫かな。だから今日堤様でビジュアルにこだわってるんですよね。とりあえず最初の曲は隣にあるヌマズをテーマにした、ヌマズ魚臭い、ヌマズにガニウドってあるんですが、そこをテーマにしたちょっとオリジナル曲、ヌマズガニウドブルース。演歌ではございません。ぽいですけどね。演歌っぽい。演歌でございません。ね、なんかここにいる人初めて聞くんで、何が始まるんだろう。それがいいですよね。で聞いたら帰っちゃうみたいな。なんだ演歌じゃん。じゃあ、ヌマズガニウドブルース演奏してみたいと思います。
ガユドブルスって聞くとね、演歌だっていう人結構いるんですけどね、実は演歌ではありません。今度は演歌で、でも多分演歌の方が難しいよね。これね、あれなんですよ、コード3つだけでやってるんですよ。簡単なんですね。そう、だからコード3つ覚えればギター弾ける人はすぐできると。初心者向けです。あとはガニュートっていうのをね、歌える気があるかどうかして。僕ガニュートで歌っちゃいましたからね。ただ漁協の人がやってて、お前何やってるんだって言われて。ってことでね。